心霊スポットでゴミ拾い活動。というわけでこの活動は皆様のスーパーサンクスで継続させていただいております。はい、本日までにスーパーサンクスをいただいた方へのお礼はこの動画の最後に紹介させていただきます。というわけでもう早速かなり車は撮ってますが、まあ、夜中は当然車少なかったですけど、はい、朝になってだいぶ車が増えて、なおかつ人増えてる、かなりスピードをここなみんな出すんだよな。そういうのはちょっとやっぱ怖いのかなっていう。そうか。まあここ、まあ、まず名前からじゃあちょっと、はい、何やったっけこれ、将軍沢カーブってとこですね。そうですね、うん、何やったっけ、ちょっと面白いから入れた方がいいなまあ寝起きだからな、うん、ここで、まあ、深夜の検証と車中泊、はい、うん、やった感じですね。まあここで、このゴミ拾いをしていこうと思います。このピンポイントだったね、カーブ。ただカーブだけだとちょっとゴミは少ないから周りも見ていくとは思いますが、やっていきましょうか。じゃあ行きましょうか。はい、はい、さあじゃあタマネさん近いか。難しいね俺から、うん、大丈夫か名前ここ。なんやねお前さお前それさ、なんか面白くなりそうだからっていうことを言うとさ、使わなくな、使わないといけなくなるからやめろ。使わなきゃいけないよ。まあまず名前からじゃあちょっと、はい、何やったっけこれ。あの面白い、いややっぱこう YouTube でカットやろあんな。いやもうついさっき、ついさっき、ね、あの検証して寝泊まりした場所を何やっけここ撮影させてもらってるのに、のもう一回もうワンテイクできることなんや。うん、いや YouTube のやっぱ面白いのはこうやってガチで失敗してるとこをちゃんと使うのがやっぱ一番面白いから。なんで映像残んねん。それが一番面白いから、ね、最悪やわもうまあそんなにはやっぱなここな。でもやっぱこんだけみんな飛ばすんだな。いやさっきからすごいね、飛ばすよな道細いのに。ゴミ自体は少ないですね。交通量も多いなここ。なんでやろう、なんかそういうあれなのかな、地元住民からしたら裏道的な、裏道なのかも。なんか交通量の多さ的にもう表通り的な交通量じゃない、まあね、一部一車線みたいな細さになってるから、うんうん、だからまああんまりメインでは使わない感じ。特にあのカーブ狭いよな。そうな、あと手前の橋とかもちょっと結構あれだった。こんなとこでも歩く人絶対いないから。だからまあこれも窓から車から投げ捨ててんな。そうでしょ絶対に、うん、でも少ないわ。まあ基本的にはやっぱな、うん、あんまこの辺に投げ捨てるなんて。もうさ、せっかく俺からのスタートやのにさ、もっと投げ捨てろやゴミ。私の名前忘れてたのにもっと汚れとけや、俺拾う姿 見せれんのに一発目で。え、どこの、どこがもっとゴミ捨ててて欲しかった。ええ忘れてたの。将軍沢峠峠じゃねえ。あ、違う、将軍沢カーブや、カーブだわこんな覚えやすい珍しい名前のとこあれでもこれ右側、右の歩道らへん、あれゴミじゃね、結構あんな。お、おるよ普通に、うん、これは長年放置されてたよ。おー結構あるな、うん、こんな投げ捨てたのか。内側に捨ててあるってことはこれ多分助手席から捨ててるからな。あーなるほどね、うん、だからもうリア充が、リア充の彼女とかがこれうわちょっと女の匂い、女の匂いせえへんな。女の匂いしたらなって胸だってやってる。女の匂いって言い方がもうな。あ、でも全然落ちてる。女の匂い、うん、知らなそうだしな。え？お、缶も来たな。あ、でも女性の匂いしてるで、あのおっぱ部長のおっぱいは、うんうん、イソジンの匂いです。知らねえ、その人だけだろ。じゃあじゃあ、おっぱ部長、おっぱ部入るときはみんなイソジンでうがいせなあかんね。あ、そうなん、うん、知らんやろ。知らねえ。あの、おっぱ部長はチューもできるから、あの消毒でな、ね、お前だけさせられたわけじゃねえ。違うわ、俺だけでは全員や客で、全員強制でさせられるから、うん、そのイソジンでうがいした後、みんな舐めるから、うん、イソジン。お前の中では女性イコールイソジンの匂いなんだ。あ、そうやで、うん、そういう店しか知らねえと。あの、女性の体、イソジンの匂いする女性の体しか知らんから俺。じゃあお前に1個情報を教えるけど、うん、普通のそういうお金払うとこじゃないとこの女性は別にイソジンの匂いしねえからな。俺イソジンの匂いしか嗅いだことないで、女性の匂い。すげえな。
女性ってイソジンの匂いするやんって絶対これこいつなんかちこいつだけなんかおかしいなって。絶対他で言えへんなあ、なんかちょいちょい落ちてるぞこれ。これはい、これはやばい、悪質だなこれ。これは虫やばい、大量の虫いる。マジか。うわこれめっちゃなんかいるぞこれ。こんなん捨ててくなよマジで。誰だよこれさ。なんであれろ、こういう捨ててるやつがあのイソジンじゃないおっぱい触ったりしてんやろ。そうそうだ、イソジンのおっぱいってなんだよ。うわん、うわ、タバコ山盛り。山盛りやん、タバコ。うわ、これぐらい別にさ、持って帰りゃいいのよ。てか、これ吸われてなくないこれ。あれは、なんか車の中では、なんか灰皿かなんかに入れてたんじゃない。あれか、でもこんだけ交通量多かったらな、うん、お疲れ様的な。いや、あるかもしれないな、うん。みんな飛ばしてくけど、やっぱ俺らの横を通るときだけちょっとスピード緩めてってからな。いや、まあ、それは、それ人い、こんなとこで人いるなんてないやろからな、普段。結構綺麗な、ただこの森の奥はもうわけわかんねえな。正直ずっと動物の鳴き声が聞こえてるから。うん、だってなんか熊のさ、看板あったから、熊出んのかなと思ったら、熊の絵が描いてあるだけでゴミ捨て禁止って。別に熊の看板じゃなかったな。あれでも熊出没みたいなの書いてあった、なかったっけ。なんかな、熊の絵はあるけど、うん、熊出没ではなかった。あ、違うんや。うん、クマがゴミを捨てるなって言ってるだけだった紛らわしいな。よし、回収していくか、まあ、とりあえず。そう、笛吹峠っていう名前らしいからな。それも変わってるよね。あ、そうなんや、うん、お前夜中昨日自分で紹介してたの。違う違う、そのここがそうなんや。なんか間にあるっていうから、うん、もっと先なのかと思った。笛吹峠って看板あったな。峠の中の道だろうな。間っていうからもっと先かなと思ってた。笛吹峠と何かがあって、うん、その間にこれがあるみたいな、まあ、峠だから正確にどっからのことがないかもしれないけどね。これ俺ら回収しなかったらどうなったんだろうな。神様ちゃんと見てくれてるのがすげえ、なんかアブみたいなのたかってっけど今。めっちゃカメラに今めっちゃカメラ目線でアブ来たな。森掃除してるんだからちょっとな、アブとか。あ、でもあれか、ハエだったら、うん、お前ん家についていこうとしてるのかもしれないな。ここよりもっと住み心地がいいみたいな、うん、いや多いけど、今もめちゃめちゃ多いけど。そう、このアブさっきからずっとずっと横飛んでんな、あいつ。このゴミから出てきたのかな、どうなんだろう。あ、なんか妖精的に、あ、ついにカメラに止まったわ。マジで、うん、映ってない、カメラの横にカメラに止まってる。あれか、これお前が普段電話とかするから、この耳のところなんか美味しい匂いがするのかな。だって耳のところに今止まってなんかペロペロしてるもん。確かになんか最近あの耳の中から汁出てくるけど。うわ、もしかしてもこれなんかその匂いをもとにアブが今ここに卵を見つけて、うん、次お前が電話するときにその卵は耳の中にっていう。気持ち悪いこと相当させんな。俺の耳の中になんか虫とか入ったら、うん、俺あの耳垢ネチョネチョしてるから、あ、なんかゴキブリホイホイ、食虫植物にゴキブリホイホイみたいにみたいに出てこれへんからな。あ、そうだな、うん、お前の耳の中ゴキブリホイホイだもんな。カッサカサちゃうからな、俺ネチョネチョしてるから湿ってるから。お前耳の中ゴキブリホイホイだもんな。何やねんそれ。いろんな虫が死んでるかもしれないな。いやでもその可能性あるからな。入ったら出てこれへんから。うわ、うん、一番ひどい日なんか、うん、耳突っ込んだら、うん、ビシャビシャビシャって音になるから一回 なって、あのバイト先の休憩室でビシャビシャビシャってやったら、何ですかその音って。うわ、大学生外まで聞こえる。あ、外まで聞こえる。俺だって一回言われたもん、本当に山田さん耳からなんかビシャビシャって音してますよって。 何が、でもなんかその耳垢が濡れてるかどうかって体質らしいけどね、特に濡れてるんだろうな、うん、ここの一箇所だけでも相当でも量も時間も使ってますね。よし、なんとかこの周辺はなんか美味しいものがあるのかな。どうなのかな、うん、あんまりちょっとここでゴミ、あ、なんか書いてある、うん、これでも夏になる前に来てよかったな。これ追い茂るともう無理だな、これ以上。確かに。あ、このカーブ、これこのカーブちょっと見て、これ照らされて分かりづらいですけど、うん、結構やばい、ね、あ、お前めっちゃあるやんな。え、めっちゃあるやん。なんかゴミ多い場所探さなきゃいけないかなと思ったけど、多分ここで結構もうたまんな。いや結構たまるぞ、うん、ああもう分かんねえかな、これゴミめっちゃありますここ。ちょっと太陽に照らされて分かりづらいですけど、ここ一回ちょっとがっつり行こう。
ちょっと集めるか。うん、ちょっとじゃあこれも回収して、うんうん、この先はまあそんなにだと思うんで、ていうかまあその問題のカーブから離れちゃうんで、うん、カーブの反対側とかもゴミ拾いしたいんで、うん、ちょっと一回回収するか。回収しましょうか。あれ、この後まだついてきてんの？さっきの？うん、映ってるかな。そう、よっぽど、なんだろう、お前、あ、もう邪魔やな、もうお前のいい匂い、こいつの家ついてったらってあるかもしれない。いっぱいウジ虫埋めるわみたい な友達も多いよ、うん、耳の中にいっぱいウジ虫埋めるかなり車も多いんでね、我々のこのゴミ拾いの勇姿を多くの方が見てくれてると思いますが、いや、だいぶ通ってるからさっきから、うん、なんかな、この町から表彰されても全然な、いや全然いいですよ本当に。さあ反対側来ましたね。反対側です、うん、これあれかな、なんか前日とかに雨降ったんかな、めっちゃ水溜まってるよな、うん、あとあれだな、この辺ゴミ多いからさ、うん、拾いがいもあるし、まあゴミを拾ってる取れ高はあるけど、うん、映像地味だからゴミ拾った後ちょっとどっかで美味しいもの探さなきゃいけないかも。この辺なんやろな、なんかあんのかな、店とか見当たんねえよな。あれば、うん、相当マニアックなものが見つけられた、まあ、なんかいい紹介はできるかもしれんね、うん、ペットボトルと、あそこちょっとやべえな、 あるわあるわ、歩行者が全然いねえな、まあ、あれピュアな場所ちゃうんやろな。うわめっちゃあるやん、マックの、マックなんかしばらく食ってねえな、これマジでさ、これぐらい持って帰るような、マックなんか袋ついてんのにお前でこれ多分捨てる方が、投げ捨てる方が労力いるからな、うん、ラブチーだよ、おい、めっちゃうまそうだよ、いや確かに食いてえな、マック食いてえな、マックパーティー的な動画な、よく YouTuber やってる、よくやってるな、うん、いいなあれ新発売のものな、食ったりな、うん、大食いしたいな。俺は昔6000人登録者様6000名記念みたいんで、うん、6000円分のマック買った、大食い企画みたいなやったな、やったなそういうこともやってたな、いろいろやったな。俺もちょっとこの後美味しいもの探してるとこだな。でもこの美味しいやってる気はもう本当そろそろ限界になってくるな。これ以上草木が増えてくると、いやもう検証がまず難しくなってくるんだ。そうやな、うん、うわもう去年とかそういうの知らずにいろんなとこに行ってたけど、うん、やばい時あったもんな本当に。スズメバチに囲まれたり、ほんまに駐車場出てきたな。お、ほんまや、あの周辺も多分あると思う。駐車場はな、これもあるあるやからな、ゴミあるある捨てがちだからな、うん、どんなゴミがあるかちょっと。さあ駐車場着きましたけど、ここやばいかもしんねえな。え、これうわ、もう靴、これわかる、これ乗り捨てられてる、その子供が乗るような、これなんかだから多分もうこっちにもそういう赤ちゃんのあれがあるから、うん、子育てで必要なくなったから捨ててたの。なんやそれ、とんでもない親だな、とんでもないってそれ。ちょっとここゴミ多いから2人でがっつりかき集めるか、ちょっといったの方がいいかもしれない、うん、さあうわ結構すげえな、出てきたな。ちょっとあのでかすぎる、僕ら回収できないものとか、あと奥にあるものはちょっとどこまで入ってるのか分かんないんで、うん、全部は回収できませんでしたが、とりあえず僕らが回収できる範囲で、前だけでもこんなにあんねやで、靴が1個しかなかった、片方しかなかったな。あ、なかったんや、もう、うん、もう一足っていうかその片方は、うん、やっぱおもちゃ系もやっぱたくさんあったな、あ捨ててったんだろうな、酒の確かにあれも多かったわ。回収するか、これもうゴミ袋すでに一つ満帆にして、これも二つ目満帆になるな。ちょっと回収するか。じゃあ回収しましょう。よし、回収して、ちょっとじゃあこの周辺最後一押ししていこう。そうしましょう。やっぱりなんか前日とかに雨降ったんかもしれないな、めっちゃ水含んでる、濡れてるな、うん、こんな風に休憩スペース、うん、ただこの辺あんまりしてないかな、うん、ここなんか歩いていけるようになってるね、なんか言うほど、うん、そのためのスペースなのかな、駐車場なのかな、かもしれないな。この先に何かあんのか、ちょっと歩いてみるか、行ってみようか、うん、なんか出てくるのかな、看板あるな、なんか、お、あ、ある、全然あるわ、こんな、なんか全然場違いなゴミが、間違いまるで仕込みかのようなお前が捨ててく、な食って捨てたみたいな、なんで俺が仕込んでんねんグループで、まあまあ今な、俺ら
5、6人そうやな、うん、そうやな、多いな俺ら、うん、あれ、うん、何、なんかうわ、これは何て書いてある、肉欲地獄に落ちる母って書いてあるわ、まあ、これはまあいらん持って帰るとすんねん、多いなこれこのための歩道が違うわ、ほぼこれなんだよこれ、タッチ悪いな、これでちょっとあれだな、満帆になるな、満帆になるな、この先行こうと思ったけどあれだな、これ以上ゴミ増えたらちょっともう回収できなくなるからここにあるので限界かもな、この先もあんのかな、どうなの、何に繋がってんだろうな、うん、Google マップちょっと調べてみるか、よし回収しました、ね、まずとりあえずこちらの道なんですけど、結論から言うと何もないですね、この先ただ大きい道に出るだけの、そうそうそう、通り抜けるための道ってことですね、そのための歩道みたいな感じ、うんうん、まあ今回もあまり歩行者の方がいなかったんで、うん、多分1時間半か2時間、2時間ぐらいゴミ拾いしたのが今2時間ぐらいかやって、歩行者の方1人しかいなかったんで今回も人知れず誰にも何も言われず狙い通りねこっそりバレずにゴミ拾いできましたね、いやでも、うん、ありがとう言われたがってんのに、ね、これもだってあれでしょ、何限定配信でしょ、違うわ全世界に公開するわあ、そうだ全世界に公開して、うん、誰かの目に届かないか、うん、ちょっと期待してアップするんやこれ、そうな、もう1年間やり続けてる活動だからそろそろ誰かな全然見られてんやん全然声かからんやん、誰かそうな、うん、よし、まあこれで相当拾いましたんで、うん、ちょっとじゃあもうだから2時間朝からだから結局何も食べずに拾い続けるから、うわびっくりした、俺時間今見て気づいてもうそんな経ってるんやこっからじゃあやっと俺らご飯タイムに移りますかそうやな、うん、なんかあればいいね、ちょっとそうだな、多分映像がさすがに地味すぎるから美味しいもん探しに行こう、じゃあ探しに行こう、うん、そうちょっと美味しそうな場所を見つけて行こうと思ったんですけど、その前にちょっと変わった神社があったんで、パワースポットです、これ鬼神神社って言うんですけど、全国でも珍しい鬼を大切にしている神社ということで、いや初めて聞いたでな、だからあの節分の時は福は内、鬼は内、悪魔外というふうな、おー珍しい、うん、珍しい、悪魔外っていう、なんか日本で悪魔っていう概念が確かに、うん、あの外国みたいな、うん、これで御利益は、うん、これ結構だから性分としても結構、まあ、鬼だから、あそうなんや、うん、まあ、試験や受験などの性分、うん、家内安全、商売繁盛ということで、でもなんか鬼って怖いイメージあるかもしれないけどさ、うん、鬼が味方になってくれたらめちゃめちゃ強くね、いやそうよ、もし俺なんか変なものがついてたとしても鬼がもうなんかバーンってやってくれたら、うんうん、てかたまにそういうおとぎ話あるやん、鬼が味方になるやつ、そうやな、うん、でその時の確かに鬼の力の発揮具合すごくない、なんか絶対幸せになってるやん、頼りになる感じすげえよな、普段ジャイアン的な人が味方になってくれた時のな、そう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 、ちょっとここだから、まあ、僕らゴミ拾いしたのをお知らせするのと知らせに行くな、あとまあ、あとまあちょっと普通にこれからのこと、 あ、うん、あと今までは無事に過ごせたこととかね、うんね、せっかく見つけたし、うん、なんか運命を感じる、ちょっと変わったところなんで、うんうん、鬼が大切です、ちょっともう鬼見えてるでしょ、うん、そう、あそこ見えてるよね、うん、もしちょっと中撮影できるか聞いてみて、できそうだったらまあ撮影させてもらおうかなと、うん、ちょっと行ってみるか、はい、歴史がすごいですね、江戸時代、まだ色がね残ってますよ、へぇー、鬼は強いって言うんで、相撲とか剣道とかギャンブルの手の上でしょすごい、うちの金棒のまんまでどこに縫い付けて走ってるダービーで優勝して一応全然儲かった、すごい、実際の本能さんですね、マジマンで三百万円したんです、へぇー、昔は流行ったもんやで、アリス川の宮様まで来て帰ってくれたんで金箔を貼ったんです、へぇー、金箔が帰ってた、へぇー、もう一つ座ってもらえんだって写真なんと、
いやちょっと、お声かけさせていただいたここの方にすごい親切にしていただいて、すごい貴重な経験。まさかここまで入れさせて初めてと思わなかった。金棒とかさ、金棒がね、江戸時代のとかがすごいものがたくさん、初めここの中まで見させてもらうって名前、てかそこ座ったの人生初めて、人生初めて、人生でどれぐらい経験できるかも分かんないもんな。うわなんかよかったね。よかった御利益がすごいらしいですね。この方なんかここに来て1億円出てたの、賞金な、それぐらいで奉納したっていう、どうじゃもん頑張るか。うわなんかこんな貴重な体験させてもらって恐縮だな。恐縮やな。鬼神神社さん、本当にこんな経験できない。こんな中入っていいの。そう、鬼の皆さん本当にすいません、ありがとうございます。ありがとうございます。ちょっとじゃあよろしくお願いします。そうですね、頑張ってくれて、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。さあ、いや、やっぱ鬼ってさ、普段怖いイメージだけど、やっぱ味方になるととんでもないのかもしれないな。見て、お土産までいただいた御朱印とか、お守り、鬼に金棒のお守り、めっちゃ強いやん。絶対すごい。お守りいっぱいいただいて、やばいって、名刺もまあいただいて、こういう、やば、これも家飾っとかなきゃ、これお土産、これがなんかね、ここの有名な、鬼がすごい可愛くて、そうそう、珍しい。あとちょっとここの御朱印もね、すごいなんか、俺はあんま御朱印のこと詳しくないけど、その御朱印好きな方からすると、ここの御朱印すごいっていう風になんか結構コメントで、2種類って言ったね。これまず、あともう一つ、そう、ここは、あ、でもやっぱ可愛い鬼が、へえ、すごいすごい、こんないただき、普通にいただいたからね。ねえ、これ中入るなんかもう多分一生に一度です。へえ、ちょっとなんか鬼がさ、俺らに力くれたような、力くれたね。お守りもたくさん、すごいな、これ。ここに金棒がたくさんね、ああこっちにもあるんだよ、これ。珍しい、すごいな、でもやっぱ勝負運、うん、さっきもその賞金の方とかもそうだけど、勝負に出る前にここに来て、まあ、力くださいというお守り、交通安全とかね。めっちゃもらえたよ。これちょっと後で2人でねちゃんとあれして、すごいな。え、今までちょっとさっきのとはまた違う、あ、 ありがとうございます。なんかものすごい貴重な経験させていただきましたね。いや、ありがとうございます。ここの方本当にありがとうございます。本当に本当にありがとうございます。こんなごて、この方すごい鬼の神社と思えないが優しい方が、鬼と正反対の方だから、でもやっぱもしかしたら鬼が味方になるとこんぐらい優しいのかもっていうね。ここの鬼はもう優しい鬼が、かもしれないですね。ちょっと少なくとも僕らものすごいパワーいただけたんで、やばい、これ皆さん来たらものすごいパワーもらえるかもしれないですね、よし、ちょっとじゃあいいパワースポットに、こんな貴重な経験できるなんて、ゴミ拾いだけじゃ取れたかどうかなと思って、もうこれだけで1本いけるぐらい。そうよ、00秒からこれすぐ出したいぐらい、これで1本でもいけるぐらい。本当にちょっと鬼もそれから、鬼さんって言った方がいいのかな。いや、鬼様ですね。鬼様、それとここの方ね、本当にありがとうございました。ありがとうございました。皆さんもちょっとぜひここでパワーもらいに来てください、ものすごいパワーいただきますね、本当にありがとうございました。ありがとうございます。ちょっともうこれ俺めっちゃかっこいいな、めっちゃ気に入ったな、これ、それすげえなんかパワー感じるな。キーホルダーとしてもな、おしゃれだもんな。おしゃれ
いやなんかめっちゃこれ出ましたよ、パワーもある。なんかつけるとこで、ちょっと今回来た場所なんですけど、僕らあのちょっと前から工場直売所にハマってるんですよ、うん、めちゃめちゃ美味しくて安いっていうのを気づいて、はい、今回もこの周辺ないかなと思って探したらありましたね、はいはい、うん、これなんていうこと、もみじ堂さんかな、カステラとか、まあ、和菓子とかがいろいろ売ってるみたいで、もうちょっとなんかものすごい口コミも良かったんで、はい、ちょっと美味しそうなものを探しましょう。おー、いいじゃないですか。このパワーをもらった上で見つけた場所ですから。いやこれやばいぞ。ちょっと美味しそうなもんじゃあ探しましょう。じゃあ探してきます。さあそれではお食事タイムです。はい、やっと食える。なんかゴミ拾ってる時はこの動画しょぼいかなと思ったけど、いい動画になってきた。とんでもなくいい動画になってきてるよ。こんな貴重な、いやマジでマジでいいわこれ。やっと気に入ってんな。かっこいいし、なんかパワー感じるな。いやかっこいいよ、うん、よっしゃ。ちょっとじゃあこの買ったやつもめちゃめちゃ高級卵カステラ、名前が卵のカステラ、桜カステラ、もう名前が全部。そしてこれがメインディッシュです、高級抹茶カステラ。絶対買うと思った。これでもさ、これ全部合わせて、うん、1200円ですよ。これね、多分コンビニとかで この量買ったらカステラだったら 2,3 千円するから。全然する。やっぱ直売所違うな。直売所違うね。ちょっとじゃあまず、じゃあまずはこれがいいか。高級卵っていうのはどういうの、普通のとはちょっと違うんだよ。確かにちょっと色が濃いもんな。さあちょっとだから上のここが剥がれちゃってるけど、これが好きなんだよ。これチョコレートっていい。じゃあ行ってみるか。あ、匂いが違う。全然違う。え、こんなカステラの匂い初めてよ。マジだ。濃い。いただくか。何これ、すげえ濃いな。何やつ、なんか濃いな。甘みが違う。あ、うまうんめえ。いや、うまこれ。それはさ、うん、俺はその舌超えてるわけじゃないけどさ、うん、それでもこの卵の甘み感じない。な、卵の甘みすごい。卵をしてるだけあるな。普通のカステラじゃなくてちゃんと卵カステラになってる。うん、めえ。甘い卵ね。ちょ、本当に舌超えてるわけじゃないけど、うん、それぐらい甘さ感じる。フレンチトーストとかとその同じような系統の甘さが。いや、それぐらい砂糖やら牛乳バーって込めたほどぐらいの甘さやね。うまいの。そんなに絶対やってないはずだよ、うん、卵の甘さの方がメインなんやけど、それぐらい。これはうまい。甘さすごいな。しっとり感もすごいな。ちょっとじゃあ桜餅行ってみる。ちょっともう一回切りたい。ちょっとまあとりあえずとプライベートも楽しみやな。こっちもだってさ気になるもんな。うわ、もう色が、ちょっとこれ見てみる。色がこのこの上の部分、ほら超綺麗。じゃこれいただくよ。あー、もう匂い、もうここからさ、あ、桜のカステラも初めてだな。ちょっとじゃあいただいてみるか。ちゃんと、うん、最後でほんのり桜の風味くるね。香りはめちゃめちゃ桜だけど、うん、風味は最後に桜。そう、ほんのり、うん、この抹茶がね、でもこれ濃い抹茶って書いてあった。抹茶のカステラは俺初めてやな。俺も初めて。あ、初めてじゃないけど、うん、このなんか高級抹茶って押されてたから。いや、もうちょっともう見えてる感じがめっちゃ色濃いわ。とりあえずまあ上、こんなんほんとプレゼント お呼ばれしてる。もうこれえっぐ、鬼のパワーがすげえな。これここまで鬼のパワー来てるか知らんけど、これこう思って渋谷歩いたらカツアゲされるこれ。あー、すげえ抹茶の匂いする。こっ、うん、これ抹茶好きは食べなかった。そうだな、満足の抹茶だこれ。深い抹茶の味がするっていうか、うん、だからさっきまでの卵の甘さと、うん、抹茶のなんていうの、深みがよく混ざってるよね、うん、これはやっぱりちょっと甘みプラスほろ苦って感じやな、うんうん、この辺りにグワーンってくるわ、うん、待ってさ、甘さと苦さがちょっと止まらんねんけど、うん、確かにこの炎天下の中にさ、カステラだけ水分も足らずに食ってんのに止まんねえってことは。普通だったら喉パサパサになるのよ。あ、でも、うん、それで言うと、うん、
なんかさ、うん、ちょっと水分含んでない、しっとりしてんだよ。そう、うん、卵の時もかなりしっとり感じた。直売所だから出来たてなのかな。水分が全く飛んでないね。うめえ。もちろん抹茶まずうまいけど卵負けてねえな。ちょ、卵も一個いってみるか。この卵マジで甘い。いや、これマジでうまいよこれ。うん、なんなんこれ。やっぱりちょっと多分カメラは音拾わないけど、そちら噛んだ瞬間シトシトシトみたいな音するもん。甘い。うまっ。これやばい。ちょっともみじ堂さん、もう一回買いに行きたいな。そうな、めちゃめちゃうまいこれ。うん、カステラってこんなうまかったんだな。なんか改めて食うとめっちゃうめえな。こんな喉越しがいいカステラ初めてや。うん、これ超うめえな。なんだこれ、悪魔の食い物だろう。もみじ堂さんっていうのは全国に売ってんのかね。有名なんじゃない。とにかくでもうまいな。この量でこの値段だから、ほんと直売所は神だな。うん、まあうんま、この卵やべえな。6個入れ、もう食っちゃおうか。いやよく、あ、よかった、まだもう一回食べれる。これうまい。うんめ。他にもな、なんかショコラ味とか、うん、あとどら焼きとかおまんじゅうとかもあったんですけど、もうちょっと選んで選んでやっぱりカステラになっちゃったな。まあやっぱカステラをしてたからね。うん、これカステラこのうまさだったら、うん、ちょっとどら焼きとかマジ気になってきたけどな。そうやな。うん、どら焼きのラムレーズン味がうまそうだったんだよ。ちょっと一応甘めだってない桜餅も一個だけ食べて終わりにするか。一応もう一回ちょっとどこか美味しいとこ探してみよう。いや美味しいんだけど、美味しいんやけど、うん、あのやっぱ卵がね、高級卵のインパクトと強すぎるな。そう、抹茶も抹茶でインパクトあるし、うんうんうん、これもやっぱしっとり具合がでもやっぱすごい、うん、いやだからギューってやったらバタバタバタって水出てきそうやもんな。ふわふわしてるし、なんだこれ。で最後ほんのり桜の味がする。そうだな、うん、いやカステラこんなたまんねえの初めてだな。いや俺も、うん、大体カステラって 2,3 切れといたらあちょっともういいかなってなるけど、なあ口の中まずバサバサになってさ、うん、ちょっともうこれ以上はってなるけど、なんないもんな、うん、まだまだ口の中潤ってるわ。うるおってるよね。そうそう、全然パソパソじゃない。めっちゃいいな、あの嵐山っていう地域な。この神社と鬼のパワーもらえて、なおかつこんなうまいカステラ食えて最高だったな。最高だったな。正直怖かったの忘れたからな。忘れた、うん、なんか怖かったな。なんかあったのかなみたいなったけど、いや、というわけで今回めっちゃうまいものも、すごいめっちゃパワーもいただけたので最高でした。最高のゴミ拾いになりましたね。というわけで今回じゃこの辺で、またどこかで頑張ろうと思います、はい、それではスーパーサンクスのお礼をさせていただきたいと思います、はい、星空にゃんさん、ミルクさん、マイセコさん、山本聖子さん、ユーミンさん、俳優ゴジモンさん、工藤エリナさん、ミルクさん、クミコさん、マイさん、ニャオンさん、高倉ポンズさん、三田夢子さん、ユイさん、白猫恵子さん、吉田幸恵さん、テトフさん、ウェンディさん、足立真希さん、山尾聖子さん、ソラ&マメさん、佐藤由紀さん、モコモコさん、カズちゃんさん、俳優ゴジモンさん、ユーミンさん、アツコウェブさん、ミルクさん、イトイク XYZ さん、チョリンスキーさん、吉田幸恵さん、マイさん、白猫恵子さん、俳優ゴジモンさん、マーさん、山尾聖子さん、アリンコさん、ウェンディさん、ソラ&マメさん、テトフさん、ヒカルさん、以上の皆様、今回も本当にありがとうございました。ありがとうございました。というわけで、このゴミ拾い動画は、ゴミ拾い中はもう本当取れ高少ねえなと思って心配でしたが、うん、大逆転ホームランでしたね。そうですね。こんなことあるんだっていう。ある意味だから本当に飛ぶ拾いみたいなことだな。いや、その通りです、うん。普通に生活したら絶対あんな経験できないですから。できないできない。うん、すごいなんか神聖なパワーを感じてて、ちょっと心強くなったもん俺。お守り、あの強いあの人のお守り持ってるから。そうですね、なんか来てもこのお守りで殴ればちょうど殴りやすい形だしな。あれなんか結構本当に重みがあって、重みがあの金棒がすごい重みがあって、うん、本当にいや
大げさじゃないよね。そうそうそう。殴れるっていうの。本当に何か悪いもん来たからで、うん、やっつけるんじゃないかなって。本当大げさじゃないぐらい重みがあって、うん、強かったんですよ、ね。パワーもらいましたね。うん。あとその後の。ああ。それも、あのうまさも。忘れちゃいけないってこと、抜け、確かに。抜けられない、ね。あのうまさ俺本当ゴミ拾いシリーズの中でも上位に入る美味しさだったわ。もう忘れられない。これは多分近々その別の動画でも言うかもしれない。別の動画でめちゃめちゃ語ってるんで、うん、そこで皆さんちょっと改めて聞いてほしいです、ね。まあ、ぜひ皆さんもね、この地域行ったら、どちらもやってみていただければなと思います。正直本編より、うん、ゴミ拾い動画の方が撮れなかったなって感じ。そして、今回ですね、募金じゃ結果発表ですか、うん。水曜日に公開した動画、うん、48時間で、集まった高評価の数がこちらということで。うん、ありがとうございます。もう、まあ、四捨五入して、ちょっと多めに繰り上げて、自腹で募金しますよ。いや、まあさ、まあね、いろんな芸能人、YouTuber の方はもうだんだん募金のこと忘れてますから。忘れてるかじゃないけど、まあ、目に見えて減ってるけど、みんな忘れて大食いとかしてますから。八番出口とかやってますからね。そうだね、パチンコとかやってたりするからな、八番出口、もう、そっちの方に出てっちゃってからな。まあ、僕らは忘れずに、までやっていたということで。うん、まあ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 、ちょっと高評価数も昔より減ってきてますけど、この企画。確かに。うん、でも、まあ、やっぱ最初の方は斬新だったよね。うんうん、でもまあ、うん、今回この数を。じゃあ、そうですね、ちょっと繰り上げて募金させていただきました。はい。それでは、今回この辺で、皆さんどうもありがとうございました。ありがとうございました。これがね、ちょっと見せますよ、今から皆さん。これちょっと皆さんびっくりしないでください、これ。いや、これ通りたくねえわ、こんなん、おい。おお、やばいやばいやばい。これはいいな。